それで、もう一つ重要なことはですね、じゃあその、アッカーマンのステアリングジオメトリーを満足することはいいけれども、じゃあその最小旋回半径を満足するためにはどのぐらい打角切らなきゃいけないんですか、まあ、そういうのをあらかじめ決めとかないと、ステアリング系の設計が なかなかできないわけですから、最小旋回半径をどのぐらいにしたらば打角どのぐらい必要でしょうか、まあ、こんなようなことも考えないといけません。で、最小旋回半径というのはですね、まあ、四輪車の場合には外側の前輪の中心が描くこの半径ですね、これを最小旋回半径というふうに決められております。で、まあ、実際にはですね、これボディもあるわけですから、実際にはこのボディの外側の方がですね、外側を、このタイヤよりも外側を通ることがありますので、このボディの一番出っ張ったところがですね、通る実用外側最小旋回半径、これが車では重要になってきます。からもう一つは内側ですね、実用内側最小旋回半径というのも、これも重要になってきます。で、こういうのをある範囲内に収めないといけない、そのためには打角をどれぐらい取ればいいでしょうか、というようなことを考えなければいけないわけです。で、先ほどステアリングジオメトリーでアッカーマン型のステアリングというのをご紹介しましたが、あれはあくまでも近似的な、台形リンクというのは近似的なものでして、必ずしもぴったりになるわけではないわけでして、完全なアッカーマンジオメトリーが成り立ってないことがほとんどですね。で、そういう場合には最小旋回半径というのはどうやって計算するんですか。例えばこういうふうにですね、アッカーマンのステアリングジオメトリーが成り立っていないときには、このタイヤの向いてる方向と直角なこの線と前輪の向いてる方向と直角なこの線が一点で交わらないって、こんなになってしまう。こうなってしまうと、これアッカーマンのステアリングジオメトリーが成り立たないという場合です。こういう場合にはですね、最小旋回半径っていうのはどうやって計算するんですかということですが、その時にはまあこんな式で計算するということになっております。こんな式で、で、なんか一見ごちゃごちゃしているような式に見えますけれども、話は簡単でして、これ2つの旋回半径の、これが1つの旋回半径、これが1つの旋回半径ですが、それの足して2で割るという平均値を取ったものです。で、この第1項目、デルタ O 分の L というのはこれ何かって言いますと、これはここの分ですね。ここがデルタ O ですね。で、ここは L ですから、このサインデルタ O 分の L というのはこの緑色のこの線の長さを表しています。これはサインデルタ O 分の L という長さを表しています。から第2項目この分ですね。この分は何かって言いますと、この外側のタイヤからこっちの中心までの距離を表しています。すなわちこれが L でして、から、タンジェントデルタ I 分の L プラス T っていうのはこの長さプラスこの長さですから、これの2乗プラスこれの2乗のルート取りますと、このオレンジ色の線の長さになります。で、このオレンジ色の線と緑色の線、この2つの、外側前輪の中心からこっちの中心までとこっちの中心まで、2つこの中心がですね、ずれてしまいますので、2つの中心までの距離の長さを足して2で割るという平均を取るというのが、アッカーマンジオメトリーが成り立たないような場合にはこのような計算の仕方をいたします。で、もっと簡単にやりたいよと、もっと簡単にやりたいですよ。ですから、まあ、この式が成り立つように旋回半径がこの R という旋回半径がですね、何メートルにしたいということになりますと、この式が成り立つように前輪と後輪の打角を決めなきゃいけないということになってきます。だから、それもっと簡単にやりたいよという場合にはですね、こう4輪考えなくてですね、もっと簡単に2輪モデルと、二輪車モデルというので近似することもよく行われます。これ非常に簡単でして、もう左右のタイヤを一つにまとめてしまう、ね、前後二輪だけを考えると、今こういう簡易なモデルです。そうしますと幾何学がもっと簡単になりましてですね、このホイールベース L ですね、それからこれがまあ RF という、前輪の接地点中心から旋回中心、極低速時の旋回中心までの、距離から R というのが後輪の接地点中心から旋回中心までの距離で、極低速時ですからそれぞれのタイヤの向いている方向に直角方向に向いているわけです。で、前輪打角をデルタとしますと、この中心の角度が幾何学的にデルタに等しくなりますので、
まあ、この三角形を考えますと RR というのはタンジェントデルタ分の L から RF というのは、サインデルタ分の L というふうに書くことができます。でこのデルタが小さければですね、それほど大きくないというふうに仮定するならばですね、RF と RR 左右のこの前輪の接地点中心と後輪の接地点中心の距離というのはまあそれほど違いがないだろう。今この A ではですね、このホイールベースと旋回半径がそれほど大きな差がないように書いてありますけれども、もう少し速度が上がってきてですね、旋回半径が大きい場合、すなわちデルタが小さくて旋回半径が大きい場合なんていうのはこの距離はそれほど違いがありませんので、その時にはごく大雑把な近似としてデルタ分の L と、すなわちこのタンジェントとかサインとかを省略してしまって RF イコール RR イコールデルタ分の L というような近似をしても大雑把な目安をつけることはできます。これ見るとですね、たくさん打角を切ればこの分母にデルタが入ってますから、この分母が大きくなりますと旋回半径が小さくなるよ、まあ、そんなことが分かりますね。それから L が大きくなるとホイールベースが長くなると同じ打角切っても旋回半径が大きくなるよというなことも分かります。でこのような、まあ、極低速時の旋回の幾何学、まあ、これは全然まあ力学じゃなくて単なる幾何学なんですけども、まあ、これが一番最初にお話ししたかったポイントです。で、操舵系の、まあ、少なくともですね、打角をどのぐらいに取るかとかですね、左右の打角をどういうふうに決めるかとかっていうときに、まあ、こういうことを考えながら決めていくということになるかと思います。